皆さんおかえりなさい。はい、毎週月曜日から金曜日までここ茨城県牛久市の情報を全世界にお届けしておりますチャンミオ TV。 私司会の牛久がです。地域は一つの大きな家族がモットーのチャンミオです。どうぞよろしくお願いいたします。そしてそして、はい、ミオッキです。こんばんは、よろしくお願いします。何を言い出すかと思ったら、はい、今日は、うん、動物園から始まります、うん、あ、動物園から始まります、はい、今ここをね変な状態なんですよチャンミオ TV。 あほらこれ何のマネだと思いますか。当ててください。これこれは有名だよ。これはね、有名なね動物なんでね、ぜひコメントでお寄せください。いや、もう日本のどこにでもいる、うん、うん、でも私分かんなかった。え、そう、いや、チャンネル TV 見てる人だったらみんな知ってる、うん、あ、みんな知ってるのか。え、自分はすごい上手だと思ってるんですけど。私ドギモーでいく、さっきあの答え言っちゃいますよね。カラスですね。カラスでございます。チャンミオ動物園からお送りいたします。よろしくお願いします。ということで、まみはちょっとチャンミオでお届けします、はい、チャンミオ動物園でした。はい、チャンミオ動物園で、ね、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。新しい番組が始まりますね。そうです、ニューで。そうですね、はい、まあ、MC の方がね、うん、で、いろんな芸能人の方がやって、ね、うん、動物育てたりとかする、うん、今までにない斬新な番組を、みたいなね、今までにないです。あ、そうか、同じになっちゃダメだね。同じじゃないです、はい、うちしかやらない斬新な番組をお届けしていきたいと思います、はい。なんか今日は何かあるの？今日これですよ。今日はね、は私は、うん、ときめき初恋編、あ、恋、あ、恋てる、点々、あ、合ってる合ってる、大丈夫、変になってないから、うん、危なかった、うん、間違った変になってるのかと思った。いや、今日は私のこのコーディネート超可愛いよね。でしょ、なんか後ろ、こほらすごいオーガンジーっぽいやつで、これどこのお洋服？これはですね、うん、チャンミオ TV のヘルパーさんが、あ、妖精さんがいるってことか。そう、ボランティアです。あら、素敵、かわいいよね。すごいかわいいんですよ、ね、でも髪型もかわいいんだけどさ、私これ武器かと思って今日髪型見てんのこれ。あ、来たよってこうね、動物を、はい、動物のね、そのお姉さんみたいな感じ、かわいい、かわいい、おだまり。なんかよくわかんないオープニングになってますが、今日はこの後このお二人と、あの、そう、あ、まあね、本日はね、あのコメントも届いてますね。最初コメント見ましょうか、ね、はい、はい、コメントいただいてます、はい、ね、ただいまって、おかえりなさい、セプターさん、セプターさん、おかえりなさい、うん、で、あやかちゃん、おかえりなさい、ただいま、チャンミオちゃん、赤毛のアンのような格好ね、かわいい、ありがとうございます。武器、武器しょってる赤毛のアンね。ありがとうございます。はい、もうほら、ちょっと凶暴化してるんです、番組進めるぞ。おだまりおだまりじゃないよ。いささかおかしい、チャンミオ動物園、今日はウシピースカードからお送りいたします。お届けいたします。本日のラインナップご紹介するの忘れたんですけども、はい、誰もが気になるウシニュー知って得するウシプシ観光協会情報、はい、耳よりここだけのウシプシ情報、ウシプの明日のお天気、ウシ店曜日別 MC コーナー、うん、ゲストさんのコーナーということで、うん、本日は、うん、いや、第一月曜日ということで、はい、あの泉谷と言ったら、お兄ちゃん、そう、お兄ちゃんと一緒にですね、うん、お届けしていきたいと思います、はい、また泉谷の得な情報が結構盛りだと思いますので、よろしくお願いします。楽しみでございます。では、頭に触れてないですけど、うん、あ、そうでした、あの動物園でやる、いつ出せばいい、後ででいいです、後でいいですか。じゃあ、この今日の感じはですね、こういうの敵、敵じゃないんですよ、うん、そう、なんとか的な、敵的ですね、うん、あの乙女的みたいな、あ、コメントなしでございました。はい、じゃあまた後でみわっちのコーナーでお送りします。あ、そういえばですね、うん、チャンミュー TV にメールが届いていたので、はい、ご紹介したいと思います。皆さん、チャンミュー TV メールも大丈夫ですので、はい、ちょっと時差がたまにありますけどね、うん、時差こんなことがあるね。あ、金曜日に届きました。すいません、初メールします。レミパンマンです。 おかえりなさい、ありがとうございます。今日ニュースで、うん、牛久市のマタハラに関してニュースになっていましたね、うん、あそこのことですね、あそこですね、上戸の上戸の、ね、指さすな、ごめんなさい。でもなんか許せんね、え、許せんね、許せんね、うん、まあ、ちょっといろいろ後でちょっと話します、はい、個人的な感想、はい、私も他の市でマタハラに会ったのでいかんですねと、はい、お、レミパンマンさん、お、あらららら
幸せで、私は宇宙だよ。何がですか？今からあの、お腹がちょっと大きくなるとできたってよく言われる。それマタハラですか？だってさ、違うじゃね、できたって言われるのはマタハラですか？だってさ、いかにもできてないのにさ、うん、必ず言うんだよ。うん、遊びだよね。それマタハラなのかな？違う？セクハラ？セクハラ？セクハラか。セクハラか。またハラスなんでございます、はい、お腹が答えてもらいます、はいはい、というわけでは皆さんからのメールもお待ちしておりますし、はい、メッセージもね、コメントもどしどしお待ちしてますので、はい、皆さんよろしくお願いいたします、はい、ではですね、最初のコーナーに行きますが、その前に生協さんのご紹介をですね、はい、させていただきたいと思います。皆さんいつもありがとうございます。では参りましょう。一つ目の生協さん、こちらです。佐藤新聞舗様、高萩カントリークラブ様、筑波中央法律事務所様、株式会社染谷生活支援部様、旬の台所レンコン屋様、旬の台所シャンシャンタツ様、うまみどころ新月様、株式会社山陽本部様、南部コーヒー様の提供でお送りいたします。牛クリーン作戦は来週9月13日です。あ、来週？今週ですね。よろしくお願いします。はい、ということで続いてのコーナー、はい、牛乳でございます、はい、2015年9月の7日ここ茨城県牛久市で起こったニュースだけをお届けし、はい、お届けする、お届けしませんね、お届けしていきたいと、はい、常日頃、考えております牛乳です、はい、私牛久のニュースを読ましたら右に出るものはいないチャンミューです。何ですか？いや、右に出るものがいないカラスです、うん、なのかなと思って、はい、じゃあ、はい、本日のニュース、はい、見ていきましょう。ドン、なんだ、ね、さっきのけしからんのもありますからね。けしからんのもちょっと後であるかな、うん、やっぱり今ね、ちょっともう音が聞こえてきたんですね、家の外からね。なんだ、一番上の牛久市の市長選の告示です。はい、牛久市長選告示、はい、立候補者が2名いるというニュースですね、はい、うん、池の部市政刷新か継承か、うんうん、牛久市長選告示、うんうん、西立候補ということですね、うんうん、はい、では見ていきたいと思いますが、その前にお写真を見ていきましょう、はい、こちらですね、じゃじゃーん、お私たちがお二方でございますな、ね、はい、来週の13日、はい、ではご紹介していきたいと思います、はい、ね、任期満了に伴う牛久市長選が6日告示され、うん、いずれも無所属新人で、うん、元市議会議会議長の根本洋治氏と、前市議の、うん、諸橋太一郎氏の2人が立候補を届け出ました、はい、3期で引退する現職の池ノ部克幸市政の刷新か継承か、人口が急増する日立の牛久地区の中学校新設か増築かなどが争点になるということで、うん、まあ、投票は先ほど宮内もおっしゃいましたが、13日、うん、24カ所で行われます。有権者数は68,358人、そんなにいるんですね。じゃあ2万人は子供お子さんとかってことか、うん、どう、そうね、何千人が人口でしょ。あ、そう、20歳いかないとですね、うんうんうん、そうらしいでございます。でね、それぞれ の候補者さんの細かい情報がありますので、うんうん、まあ、ご紹介しましょうね、はい、皆さんもちろん知ってるかもしれませんが、うんうんうん、常陽新聞さんのね、本日の記事の9月7日の記事の、情報によりますと、うんうん、根本氏、午前10時から、多分あれですね、昨日の午前10時から牛久市牛久町の寺院駐車場で出陣式、来賓の、藤田、参議院議員とかね、あと連合茨城の、和田会長、うん、そして花志県議、元市長の大野正夫さんらが、激励したと。根本氏はこのまま行くと牛久氏はどうなるのか、後継指名を受け政策協定を行う、これには私はノーだと現市長や相手候補を批判、これからの街を一緒に作りましょう、今までの牛久市長牛久市政チェンジですと力を込めたというのが根本氏ですね。はい、じゃあ続いて諸橋氏参りましょう。同じく昨日ですね、午前10時過ぎからの牛久市南の選挙事務所前で出陣式、池ノ部克幸市長、
地元選出の山岡県議会副議長、うんうん、そして、公明党茨城県本部代表の井出県議らが駆けつけ、池延市長は自分は無理が効かなくなったが無理の効く若い候補者を見出したとして支持を求めたと。諸橋氏は争点は池延市長が取り組んだ改革の継承発展か交代かだと強調し、池延氏の処遇について市役所に残って影響を及ぼすことはしないと強調したということでございます。ちなみにですね、根本洋二さんは、御年63歳、あらお若いでございますね、はい、材木店経営、無所属でございますね、はい、そして略歴、茨城県立龍ヶ崎第一高校、そして駒沢大卒、牛久市の PTA 連絡協議会の会長、茨城県の軟式野球連盟の牛久支部長、そして市議を3期務めまして、現在なるほどですね、そして公約です、3つ掲げられてますね、公約1つ目タウンミーティングの実施、2つ目常陸牛久地区への中学校建設、3町中地区への、武道館開設というこの3つを公約として掲げておりますね。はい、で続いて諸橋太一郎さんですね、諸橋氏は、48歳です。あらお若い、はい、そして不動産管理業、無所属新人、略歴同じく茨城県立龍ヶ崎第一高等学校、そして日大文理学部卒、で流しメーカー東金無効代表、PTA 会長、市議2期、ということでございます。公約参りましょうね、はい、いきます、はい、1つ目教育都市としての発展、2つ目スローシティを全国ブランドに、3つ目市民共同で子育て、福祉、健康、長寿というふうに掲げられております、皆さんですね、もう期日前投票は始まっております、はい、今投票日当日に行くもよし、その日は難しいから期日前投票にするもよし、絶対に投票してください、はい、これだって今ね、自分たち含めてですけども、有権者数 68,358 人もいるんですからね。多いよね。あの私、恥ずかしながら前回の市長選に関しては何も知らずですね、20歳超えてたんですが選挙にも行かなかったという、なかったのか、非国民でありまして。なるほど、はい、非公非市民、市民で、そうだね、非国民、まあ、まあでもあのちゃんとした権利を使わなかったという怠け者でございましたので、ダメだったんですけれども、まあ、今回はもちろん参加したいと、参加とか投票に清き一票入れていきたいと思いますけども、皆さんもね、チャンネル TV 見てる皆さん、そして周りの方にもね呼びかけてください。私行かなくてもいいかなとか、別に行っても変わんなくないとか、いろんな声があると思うんですよね。そんなことないです。はい、自分の一票ちゃんとそう届けましょう。本当ですよ。よろしくお願いしますね。お願いします。まあ、何パーセントになるかですよね。投票率ね、前回、少なかった、48%、そう、私も 50% に満たなかったと聞いておりますので、あ、それ左側ですね、はい、そうだよね、そうなんですよ、なので、だって自分の住んでる市の市長を決めるのに、なんで 50% いかないの。そうだよね、どんだけ関心がないか、本当ですよ、いや関心がないと思ってんのか何なのかわからないけど、だったら、あんただって何も言う権利ないよっていうことなんですよ。投票も行かずに、ね、自分でどっちにも何も意見を言わずに、その姿勢に関して文句言うのは、それはそんな権利ないですから。ないね、まず投じてね、やらないと、意思を表すっていうことですからね、そう、意識に対してのね、なんかそこは強くですね、言いたいですね、言いたいです。選挙に行きましょう、選挙に行きましょう、よろしくお願いします。はい、ということでちょっと長くなってしまいましたけど、一つ目の牛に熱く語らせていただきましたけれども、暑い後はやっぱりね、いやよく考えてほしい、暑い後は、暑い後はちょっと冷やしますか、はい、スイカの中身だけ取り出す方法読んじゃうか、はい、早くなっちゃった、はい、スイカの中身だけを取り出す方法が話題にということで、はい、ごめんなさい、今日失点が書かれてないですね、申し訳ないです、これは秒刊サンデー、はい、秒刊サンデーの本日のニュースでございます。お久々でございます。久々かしら、私、そっか、あのミオチの時あんまり掲げてないかもしれないですね。いつも真面目なのよ、私がでしょ、チョイスが、私が真面目だからそれに合わせてくれたのかなって、
まあじゃあコメント周りから何もなしだじゃあですね、はい、参りたいと思います、はいはいはい、コメントがいただいております、はいはいはい、ね、うんうん、かよさん、はい、おかえりなさい。おばんでちゃんみよう。おばんでちゃん、今日の表情も髪型も可愛いね。ありがとうございます。でたかちゃん、おかえりなさい。おかえりなさい。ちゃんみよみわっち、お疲れ。お疲れちゃんです。今日は残業1時間さぬきな、はい、はい、いつもの同じで安心いたしました。助けて帰ってきてください、はい、よろしくお願いします、はい、で、かぶきんどうさん、うん、おかえりなさい。おかえりなさい。お疲れ。視聴戦には間に合わんかった。え、だからあの住んで3ヶ月しないと選挙権ないんですよね。そうか、そう、歌舞伎の堂さんもおなばけ。いや、まだ引っ越してきてないか。あ、もう引っ越してきたかな。ちょっと忘れましたけど、うん、もうそろそろですね、はい、じゃ次のまだかな。じゃもうちょっとしたら来月じゃない、来4年後か。4年後の視聴戦には必ず必ず来てください。やってほしいですね、はい、出ちゃうかもしれない。あ、出ちゃうかもね。それもありですかね。はい、じゃあすいません、繋いでいただきましたね、はい、じゃあ早速連れていきましょうね、うん、まずはこちらのお写真ご覧ください。ドン、うん、おー、斬新な写真でございますね。ドクリみたいですね。ドラえもんか。海外人気 YouTuber がスイカの中身だけを取り出す方法が話題にと、まあ、こんなことが果たしてあるのだろうかということで、まあ、このマークっていうね、うん、YouTuber さんがやったんですけれども、うんうん、これね、うん、まあ、もちろん、うん、種も仕掛けもあります。あるんだ、はい、こんなことがあるわけないでしょう、うん、まずはですね、うん、同じサイズのスイカを2つ用意します、うん、そして、うん、実は取り出すよりも、うん、あらかじめ片方のスイカの中身だけ包丁で削いでいって赤い部分だけにするんですね。このように。出ないじゃんこれ、はい、そして、もう片方は、半分に割って皮だけにするんですね。こんな形でですね、はい、ちょっと私たちで見えないので一瞬私たち消えますけども、はい、こんな感じで片方は空っぽだけにし、いかにも出てきた感じするね。そうそう、ね、そう。そして、面白い。あたかも、うん、まあ、赤い部分だけが飛び出してきましたよ。本当だ、まあ、あの映像マジックですな、うん、でもこれ動画で実際に見れるんですけど、うんうんうん、子供がすごいびっくりしてました。マジで、うん、あ、それびっくりしました。確かにこれだけ、ここの画面だけ見たらびっくりする。びっくりします。でもちょっと仕掛けがありましたね。種も仕掛けもありました。はい、でもあのみおちのチョイスのおかげでちょっとね、熱くなったあれがちょっと冷めました。冷めましたね。その冷めたところにね、はい、歌舞伎の堂さんから、はい、みおちさん、谷間ダイバー買ってあげてて、あ、あのフェイスブックでなんか昔の写真がなんかいきなりいいねが入ってきたんですよ、はい、でそれがあの私のカニマざっくりの写真だったんですよ。でそれがなんか今浮上してきてて、で歌舞伎堂さんがカニマダイバーっていうネックレスをね、あの URL で貼ってくれて、でそのカニマダイバーっていうのはペンダントなんだけど、こういう風になんかおじさんが谷間を覗いてるかのようなペンダントで、うんうん、そのペンダントをするとその胸の谷間側の上にちょっとちゃんと当たるから、自分は顔見できないけど、その谷間ダイバーがいることによってこれ何なのって言ってこう見やすくしてくれるんです。おー、そういうペンダントがあるっていう。面白い。谷間ダイバーで検索してみてください。谷間ダイバーチャンミュー TV を見たで7割引きになります。ならない。そっか、ちょっとチェックしてみてください。なんで谷間ダイバー気になっちゃった。うん、面白い、すごい。例えばね、動画があってそれがね、すっごいウケるの。あの辛い時とか、うん、なんかちょっとね、落ち込んだ時に見るとね、すっごいね、あの元気になれる。それ谷間がないとダメなんですか。あ、でもね、谷間がない人のための T シャツっていうのが売ってて、それもすごいね、CM の中に入ってて面白いの。あのね、ちゃんとこうあの普通の T シャツなんだけど、胸が谷間が書いてあって、あ、水着のやつ。水着じゃないんだけど普通の T シャツなのね、うん、でここもあのここにねビリってこう破れてる感じで、で胸がこう出ていて、でそこに谷間ダイバーをやると、あの胸のない人でも谷間ダイバー使えるみたいな。谷間ダイバーのためにそんな洋服が開発されるんですか。そうなの。なんで谷間ダイバーって。面白いから見てみてね、うん、超気になってます谷間ダイバー、うん、
でね、はい、次ね、斉藤美和さん、はい、おかえりなさい、こんばんは。まま選挙権がなくなったのが悔しいです。うん、そう、引っ越しやったからね、行けるみんな行こうね。本当です。お願いしますよ。で、歌舞伎堂さん、さっきの引っ越しに関して、もうちょい先、おなばけ4年後は綾部美代の選挙事務所にいるって、バラバラあ、ちゃんみよ出るからね、34番でね、めっちゃからやめてくれ、神からやめてくれという声、そうですね、神からの天の声がね。あ、私ウグイス嬢やったことあるから応援するよ。私もウグイス嬢やりたい。だって本人ができないでしょうよ。じゃあ私ウグイス嬢にします。じゃあ誰かの応援ですな。誰かの、はい、あれお金もらえるの高いって聞きました。あ、ね、1日ね3万とかもらえる。うん、3万くらいね、あのね、1万5千ぐらいだった。いや、なんか3万って聞いたんですけど、その用法によって違うと思っちゃった。あ、でも私はあの牛久の人じゃなくて、東京の人が行ってた。あ、東京か、私はね、千葉の方だった。そこによって違うのかな。違うのかな、うん、でもこの3万だったら言っちゃいけないですね。ということでしたね。じゃあ次いきますか。はい、はい、じゃあ次のニュースいきましょう。はい、はい、じゃあやっぱりどうですか。あ、そうですね、メールも来てましたからね、妊娠理由に解雇、厚生労働省が事業署名初公表ということで、どこの、ね、これまさか牛久じゃないだろうななんて思っていた矢先、ちょっとびっくりしましたね。びっくりですね。これもね、お写真が女優新聞さん本日の記事なんですけども、届いておりましたのでお写真出してしまいます。じゃん、名前出ちゃってるじゃん、ちゃんと。いえ、すごい。はい、牛久の委員妊娠理由に解雇、厚生労働省が事業署名初公表ということで、牛久市牛久町の皮膚科、エスカードの4階、牛久皮膚科委員。エスカードの4階って書いてないじゃん。あ、ごめんなさい。今言ってるし。いや、ダメ、大丈夫大丈夫、最後まで読むと、当代表者の、男性理事長が、当時20代の看護助手女性を妊娠を理由に解雇として、茨城労働局と、あと厚生労働省の是正勧告にも従わなかったとして、厚生労働省が4日付で事業署名を公表したと。で、マタハラというのはマタニティハラスメントの略で、妊産婦に対する嫌がらせの行為、解雇での事業署名公表は全国初、初めて話題になった。あれが牛久で出ちゃった嫌ですね、悲しいですな、まあ、そう。でもね、このね、いろいろな経緯、もちろん皆さんテレビとかね、いろんなのでも見てるかと思うんですけれども、今年の2月に、その、まあ、働いてた看護助手の方が妊娠を報告したら、もう来なくて、明日から来なくていいって言って解雇、ひどい、を言われてしまって、その、まあ、女性の方がね、茨城労働局の方に相談をして、で、3月の19日には、その、良くない、この違法な取り扱いを是正するようにこう言ったんですけれども、でもずっとずっと従わなかったですね。で、まあ、今回のようなことになったわけなんですけれども、今上行くとしばらくの間休診しますっていう張り紙が貼られているそうですね。で、委員関係者とは連絡が取れない状態になっているのか。綺麗な、ね、女性が、ね、多い病院ということで有名でしたよね。有名でしたよね、でね、こう、まあ、これちゃんと書いてあるんですよ、こちらのですね、牛久皮膚科医の、が入居しているエスカード牛久の管理会社、牛久都市開発の職員は9月に入ってから休診の張り紙がしてあった、理事長は体調不良と聞いている、それ以上わからないと話していた。みんなわかんないんだ。そうか、じゃあ我々調査しますか。調査できたらね、探偵事務所、ちゃんみよ探偵事務所、動物園に探偵事務所にいろいろ事業が広がったり、何でもやります、地域のために何でもやります。はい、はい、まあでも、まあでもこれ、まあどこのとかじゃなく、まあね、こういう行為に関しては、やっぱり良くないわな、なんかちょっと悲しかった、女性として。え、だってさ、妊娠してすぐって違うじゃないですか、普通もっと働けるし、産休までは、で、まだまだ全然、まあ、この、まあ、いつの時点でっていうのは、ここではちょっと私わからないかあれですけども、納得いかないですよね、女性として、だからこういうことがあると、だから社会進出がね、
できない、うん、最近とかやっぱりなんだろう、大きな企業だとそういう仕組みを、うん、あの産休とか育休とかっていうのを取り入れられるけど、やっぱり人がやっぱり人数が少ないっていうところでやっぱりそれができづらいっていう、こう仕組みがね、うん、あるから、どうにかしてその辺にこう牛久市としては手を新しい市長さん入れてほしいななんて、そういう女性助けを助ける女性を、うん、そういう事業を見てほしいなっていうふうにも思いますね。なるほどね。苗地、うん、的にはじゃあ働く女性は増えた方がいいと思いますか？うん、あのもうピラミッド的に働かないと日本は破綻しますっていうところと、あと女性が元気になっていくことでみんな元気になっていくと思ってるんで、あの大賛成です。働くの、でその人が生きがい持ってね、できて家族もみんな本当にママが生き生き働いてるから、もうじゃあ僕も頑張ろうとか、じゃあパパも頑張るよみたいな、そういうのがもうミラッチいいなって思うんで、うん、そういう風な世の中になるような仕組みをぜひ作っていきたいと思いますな。だそうでございます、はい、ちょっと真面目なコメントをしていただきましたが、はい、普段から真面目なんでねということでコメントいただいております。はい、はい、たかちゃん、うんうん、あ、違う、たぶきんどうさん、うん、さっきの話かな、ならないです、ビレバンさんに谷町になってもらってね。あ、さっきの谷間ダイバーの話ですね。おー、わかりました、はい、でビレッジヴァンガードに似てるんですね、はい、ビレバンさん、うんうん、次タカちゃんです、うんうん、スイカの中身だけ取り出すのか、すげえ。やってみてください簡単にできると思いますで、カブキンドウさん、じゃあもう4年後は市長選には小山隆之しかいないなって、タカちゃんに市長選に出てもらって、で透明な日本折り紙党っていうのをあの歌舞伎堂さん言ってくれてる。日本折り紙党の公約は何なんですかね。みんなが折り紙を鶴を折れるようにするとはですね、それはでも政治家にならなくてもできるんじゃないかな。どうなんですか、ね、鉄道に乗りなさいとか。あ、なるほど、うん、そういうことじゃない。あと残業1時間だとしましょうみたいなダメだぞダメかっていうとこかな。であとね、歌舞伎堂さんが、はい、あれ今新しいの来たけど、あ、大丈夫でした、消しちゃったのかもしれないですね。ごめんなさいませ。じゃあ皆さんからのコメントもね、どしどしお待ちしております、はい、よろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします。じゃああっという間にお時間になっちゃったんで、はい、以上牛乳でございました。牛久中の構成がそうだよ。そう、 N コンね、全校大会出場になりましたので、はい、本当素晴らしいです。金賞ですからね、おめでとうございます。おめでとうございます、はい、ではちょっと駆け足ですね、牛久市観光協会情報参りましょう、はい、牛久市観光協会情報1つ目、うん、秋の茨城良いとこプラン2015でございます、うん、茨城県観光物産協会が JR 東日本と共同で開催しております、茨城県内の日帰り旅行、うん、秋の茨城良いとこプラン2015、うん、牛久市を巡るプランも10月の3日の土曜日に、実施されますので、皆さんぜひご応募ください。よろしくお願いします、うん、続いてです、平成27年電気分ハートフルクッポ券発売中でございます、はい、でもね、うん、好評発売中なんですが9月30日までしか使えません、うん、あともうちょっと20日間お早めに、そう、使い切ってください、うん、どんどん買ってどんどん使う、もうね、お得にね。そうです、超得ですから本当に、うん、10% でかいですからね、大きいよね。そう、なので10万円買ったら11万円だからね。そう、大きいですよ、うん、だ10万円買うべきかもしれないですね、うん、なんか先駆とかも中で買っちゃうとかね、そうできるからね、うん、あそこ牛久日中とか奥の小のがないんだよね。 あれ前買えたよ、あそこで。私全部まとめて先駆あそこで買ったり。いや、牛久日中と奥の小はね、買えるところがあまりこのエリアにないんですよね。地域的に、あ、タカちゃんおかえりなさい、日本折り紙党から出馬のタカちゃんがスタジオに遊びに来てくださいましたはい、じゃあ残業1時間お疲れ様でした。キャンティークラッシュ楽しもうに戻らせていただきたいと思います、はい、牛久の友好都市グレーベインキャンティー市の名産の前のキャンティークラッシュを牛久市内で飲んだり買えたりできるようになっております、買えるお店4店舗、ハートフルクーポン券使えるお店でございます。見ていきましょう。池延さん、天満屋酒店さん、玉の酒店さん、南部コーヒーさん、こちらの4店舗全ての店舗、種類がね、うんうん、異なるということですので、ぜひお問い合わせをして、買いに行っていただきたいなと思いますね。続いてはキャンティークラッシュが飲めるお店です、はい、八七さん、イコチ屋さん、杉浦さん、松木さん、ジンさん、新月さん、フェリスタスさん、春菜屋さん、インクさん、山水閣さん、楽さん、カタ
ネスさん、まことやさん、我が家さんということで、今回ね木曜日にはサミュー TV で取材に行ったのが、春菜屋さん、こちらの放送をぜひ楽しみにしていただきたいと思います。以上牛久市観光協会情報でした。続いては牛久市情報参りましょう。マイナンバーが通知されます。10月からですね、皆さん一人一人に住人桁の番号が振られてしまいます。住民票の登録されている住所にこのマイナンバーが書いてある、通知カードというのが届きますので、皆さんぜひですね確認していただきたいと思います。よろしくお願いします。続いてですね、FM 牛久うれしく放送始まってます。これはね、8月24日の午後10時、午前10時に開局してますね。FM85.4MHz です。牛久市民の皆さんの生活に密着した情報が盛りだくさんで、老若男女誰もが楽しめる放送をお届けしているということなので、皆さんぜひ FM ゆうゆう、聞いてくださいね。よろしくお願いいたします。はい、続いて牛久市長選でございます。何かあったのかと思って牛久市長選、9月の6日の日曜日告示、9月の13日の日曜日、午前7時から午後8時まで投票となっています。ですが投票日の、期日の当日、旅行だったり仕事、観光、総裁など、行けない方ですね、投票に行けない方は期日前投票、期日前の投票ができますので、ぜひそちらもですねご利用いただきたいと思います。期日前投票はもう9月7日今日から始まっていて、私も今日市役所の方にちょろちょろ行ったんですけども、続々と期日前投票がやってましたね。はい、でですね、期日前投票できるのは牛久市役所、牛久駅前、そして日立のリフレ奥の、障害学習センターという風になってますのでね、皆さんぜひ、取材だって、投票行ってください。でですね、それで、投票日当日はね、投票期日前投票はその4カ所どこでも大丈夫なんですけど、投票日当日に限っては決められたハガキに書いてあるところでしか投票できませんので、それはね、注意してください。はい、ということでした。はい、以上牛久市情報でした。はい、コメントも来てます。コメントいただいてます。あやかちゃん、いや、それは事情があると思うのですが、訴えた人はそこに通っている患者さんたちの気持ちは考えられなかったのかなと、もうちょっと良い落としどころがあったらよかったですね、また腹の件ではということでね、本当にね、そうですよね。でね、たかちゃん、妊娠理由で解雇はひどいな。本当そうですね。たかちゃんもお気持ちわかりますか。あ、今目の前でうなずいてくれてます。はい、で歌舞伎堂さんですね、日本折り紙刀公約、ご当地アイドルのライブに行くっていうのが日本折り紙刀、タカちゃんが牛久市長選に出た時の公約で、ご当地アイドルね、まあでも何の気すか。でも牛久だけじゃなくて東京とかも行っちゃうから、ダメじゃん、お金流出しちゃいますよね。牛久市内を活性化だよ。牛久に落とさないとダメですよね。その時はもう牛久市内に限るにしましょうね。はい、ご当地アイドルで、はい、ということでございました。じゃあ、新年の明日の牛久のお天気参りましょうね。はい、牛久天でございます。
マンゴー。マンゴー。ピンポンピンポン。ごめん、全然違ってたよ。マンゴーミルク？マンゴーはマンゴーです。うん。ね、ずっとねずっといるんですよ。新キャラかと思った。ニューキャラです。カセジが買ってきたクマ、かわいい。あれ、ウッドですよね。ウッドです。ウッドですよね。あ、言ってた。いやでもね、あの映画も、はい、2が出てるみたいな。出る、ウッドのね。ウッド、ぜひ見てください、はい、そうさがってくれるかな。はい、そんな中で、はい、明日のお手、明日の天気は1日雨でござる。雨なのか。雨でござる。雨だよ。昨日も雨降ったりやんだりだったんだけど、明日も雨でござる。雨でござる、うん、ずっと雨、もしかしてこの雨、ずっと雨、弱い雨がずっと続く。いやなんか悲しいね。悲しくなる。そしてね、寒い。寒いの？最低気温がね、21度、うん、お最高気温が22度、うん、おえ1度しか変わらないの？そうなの。そんなに差がない。そんなに差がないの。ずーっと同じなんだ。そう、だから暖かい格好しようね。うん、分かった、長袖着よう。そうそう、衣替えできない。まだしなくてもいいかもしれないけど、ちょっとね、半袖だと楽なんだけどな。妖精がやってくれるよ。妖精？サンリオには妖精がいるからな。この前は妖精やってくれないんだな。自分自力で、うん、いやでも自力が普通だからね。じゃあもう自力で頑張ろう。やだぴょん。ダサくれてる。なんだこれ。こんな可愛い格好してね、今日やさぐれてる。なんかやさぐれ、痛いよ、痛いよ。おだまに。では、火星人、釣り橋を渡りに行ってくるから。釣り橋？うん。なんで？釣り橋。釣り橋？なんで釣り橋なんだろう。釣り橋。ジャンプ？よくわかんないけど。バイバーイ。バイバーイ。わかんなかったの。戻ってきましたか？なんだろう、釣り橋ってね、あのジャンプ、竜神峡にジャンプでも行くのかな、釣り橋。あ、日立太田に行っちゃうんですか、ね、ドーン、うん、あ、なんかコメントいただいております。はい、はい、ね、歌舞伎堂さんから、うんうん、あのね、大仏さん、ピーちゃんに家に帰るように言っといたよって。ピーちゃん？ピーちゃん、あ、ピーちゃんね、うん、ピーちゃんね。はい、で、タカちゃん、はい、今日は火星人だ、珍しいおまんじゅうかって。うん、珍しかった。珍しかった。私、うん、味音痴なのかな。みかんとマンゴーって全然違うと思うんだけど。私が分かるのも不思議だと思うんだけど。まあいいか。まあ、ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんからのお土産も、はい、どしどしお待ちしてます。何の番組でしょうか。え、食レポする番組ですよね。なるほどね。そうかそうか。牛久の旬をお届けします。はい、ました。ということで、はい、まあ、続いてのコーナー、はい、ごめん、曜日別 MC コーナー2分しかないです。あ、わかりました。じゃあ告知だけなので、今日は、はいはい、あのミワッチずっとコーナーね、いろいろ考えてたんですけど、ようやく決まりました。これです。敵です。あの、歌ってもいいですか。いいでしょ。タララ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 ラって知ってる？わかんない。あ、でもあのね、ダーツの旅をね、牛久しないでやろうかと思って。そんな番組今までないですよね。ないです。斬新な番組ですね。でしょ、斬新だよ。、うん、でね、あのちゃんとね、ジョージさんっていう方がね、いらしてね。あ、ところところジョージさんと、ではないんだけど、ジョージさんっていう方がいらして、成田ジョージさんっていう方がいらっしゃって、だから同じジョージだなと思って。で、そのジョージさんは塾やらされてるんですよ。あ、もう、うん、牛久の、ね、有名な、牛久の有名な進学校ですね、うん、はい、牛久サーパスゼミ、はい、サーパスゼミっていうところ、塾長が金髪だっていう、あのサーパスゼミ、ゼミ成績グイグイ上がるらしいですよ。そう、うん、そこのね、先生がね、うん、ジョージさんっていうから、うん、あの所ジョージの間にダーツ投げてもらって、そう、行ってみようとか言って、で、宮地がこうやって一人で運転して、こうやって撮影をこう車止めて、第一村人発見みたいな感じで。今までにないですね。今までにない斬新な番組ですね。で、コーナーもさ、長くできないから、うん、
でいろんな動画を撮ったとしても、うん、最大放送時間は3分みたいなすごい凝縮されてるみたいな、うん、で伝わるのかなちゃんと分かんないけど、うん、お泊まりしたとしてもその、うん、村豚に会ってお泊まりさせてもらってご飯食べさせてもらっても、うん、全部3分に収めるみたいなそんなコーナーにしたいと思います。はい、じゃあ楽しみ、はい、今日の重大発表それでしたか。それでした。的をねダーツやってもらうのが今週中なので、うん、今週中には牛久市内のどこかにお邪魔しますので暖かくちゃんみお TV の T シャツとジャンパーとタオル巻いてカメラ持った茶色い車を見かけたら手招きしてもらえれば伺いますのでぜひすごい番組ですね、うん、あとコメントでもいいかも、うん、この辺ダーツ当たったところを Facebook とかに告知するから、うんうん、あうち来てもいいよっていう人がいたら書いてもらって牛久市内限定ですけどねそのエリアの人その取材から、うん、投稿から来てねっていうタイムラグがすごいあると、うん、しばらくの間ずっとその地域いるってことですか、うん、何分までいますとかってでもほらダーツで当たった区域しか行けないから、うん、その区域に人がいるなっていうのが知ってる人がいるなっていうのが待ちますよ私、うん、何時間でも、うん夕方日が暮れてもでチャンミュー TV 間に合わなかったとかってあ興味あっちいないですけど多分ダンスの旅ですねって言えばいいかもしれないその時の遅刻はご容赦を、はいはい、というわけで、はい、楽しい番組が今までにない、はい、斬新な番組ができるということで、はい、皆さんもぜひ楽しみにしていてください。 FB ページでいいですか告知しても、はい、今日どこ当たりましたっていうところいいですよ、はい、やりますのでよろしくお願いしま す。ということで、はい、以上予備別 MC コーナーでした、はい、続いては今回はお兄ちゃんが登場してくださいますので、ね、楽しみにしていてください。ではシームです。どうぞ。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。スキー鬼チャンネル見ててありがとうございます。はい、スキー鬼の鬼チャンネルでございますのでね、はいはい、うん、ヤパネット歌わないよりも面白いと言われている鬼チャンネルでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。鬼ちゃんの自己紹介文がまた、はい、なんか変わってるよ、ま、間違い探してください。間違い探しあるの？間違い探しじゃないんですけどね。1ヶ月ぶりですからね、はいはい、泉谷株式会社牛久店医療フロア長、ここまではいいんです、はい、県これ何ですか IZ94 IZ94 と言いまして、僕が会社に入りましたのが1994年入社であります、はい、で泉谷の中で、まあ、同期とかいろいろいますけれども、うんうん、まあ、その前後よりはるかにうるさいというのが我ら94年同期でありまして、うん、未だ45になってもまだ宴会とかの幹事やってたりとかいろいろですね。一番賑やかな年次が僕ら IZ94 年の94年入社でございます、はい、そこの牛久支部長です、はい、泉谷の略でございます。泉谷って IZ って略なんですか？はい、IZ って略です。はい、ちょっと今度から使えます泉谷 IZ よろしくお願いします、はい、でも、もう勤めてらっしゃる皆さんはもう泉谷と言わないんですか？ IZ だったら泉谷のことやなって分かりますね、はい、はあ、ちょっと、はい、スーですよね、はい、業界っぽいですね、まあまあ、そうです。関東と関西でみんなそれで分かります IZ ですね、はいはい、今日 IZ で放送するから、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ちょっとですね、はい、ま、たすごいね、いろんな肩書きもあるんですね。もう肩書きしかない、うん、肩書きしかないそんなことしかないですよ、はいはい、素晴らしい、いろんなことなんですかね、しかないです。ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあですね、今回も泉谷さんからたくさんのはい、お知
知らせがあると、はいはい、すいません先にすいませんがうんうん、チャンミオテレビ見た特典はちょっと後ほどということでありまして、はいはい、まあ、今回ですね、9月17日に、うん、ちょっとやることをチャンミオテレビをご覧の皆様だけに一足早くお知らせしたいなと思いまして、一足、はい、先に教えてもらってます。まだ先ですけれども、はい、よろしくお願いします。はい、よろしいですかね。はい、大丈夫です。9月17日って何があるんですか。はい、泉谷ではですね、すいません、9月16日の前日水曜日が棚卸しということでちょっとお休みをいただきます。で17日からいろいろちょっとセールをやります。で特に私がちょっと医療品、今回ここがメインになりまして、いろいろちょっと大売り出しをかけるということで、ちょっとそれお知らせをかいつまんでお知らせしたいと思います。はい、はい、まずですね、17日から、23日まではいつもやってますけど、カード会員様固有体セールというクラブカード会員様、はい、泉谷カード会員様の固有体セールをやっております。で今回それだけじゃなくてですね、ちょうどスタジオの前にアクセサリー売り場があると思うんですけれども、はい、そこの隣にですね、新たにウィッグ、ウィッグと言いまして、特に女性の方ちょっとこんな時が目立ってきたかなっていう時につける、まあ、ウィッグ、ここの売り場っていうのが新たに出来上がります。あの専門の美容師さんが毎日常駐しまして、期間限定、はい、やってますけど、あれが常駐になります。はい、牛久店で常駐になりまして、ずっといつでも買えるようにちょっとなります。なると、はい、はい、であとですね、3階の新宿のシャツハウスという、はい、まあ、ほぼワイシャツ基本的に大好きなんですけれども、はいはい、まあ、そこが1周年、できて1周年経ちますので、そのセールをやるということです。あと、まあ、8月にですね、前回の放送の後ですけれども、婦人服売り場にエコーセブンティワンというイスブランドショップが出来上がったんですけども、はい、まあ、そこもちょうど30日だということで、30日差をやります。それで最後にですけれども、食料品売り場では私の同期 IZ94 の西家武さんという食料品売り場に社員がいるんですけれども、腕によりを振るってマグロの解体ショーを16時から開催いたします。解体だよ、解体だよ、解体だよってやるんですか。で西家さんも転勤してきた当初はなんかあまり美しく慣れてなかったんですよ。最近は随分慣れてきましてですね、お客さんもやるために集まってくださるということで、マグロの解体ショー、西家さんはもう大雑把ですから、我ら同期は。西家さんじゃあ血液型 B 型ですかね。多分 B 型が B 型だと思います。マグロこんなに大きくてどうすんのというぐらいに切りますので、はい、ぜひお集まりいただきたいなと思いますので、何時から。16時からです。9月17日の午後4時16時からマグロの解体ショー、はい、しかも、はい、IZ94 の西家武さんが、西家武さんです。大雑把な西家さんがやると、やると、どんなマグロになるのか、はいはいはい、お楽しみということで、ぜひお待ちいたしております。マグロの解体は1回で、はい、ね、時間的には1回で、1回なんですね。じゃあもうそれ残しちゃう、かなり大変らしいんですよ、マグロの仕入れというのはやっぱり、はいはい、今いろいろありまして、はい、それじゃ取材できますか。はい、あ、大丈夫でしょう、はいはい、まあ携帯で撮っていただいて大丈夫です。ちゃんと特等席用意しておきますので、撮影用の、はい、それはぜひお待ちいたしております。行こうかなと思って、はい、それを言ったら西家さんも励みになると思いますので、伝えておきます。じゃあもう西家さんには登場していただかないといけないですね。はい、はいはい、そうですね、はい、IZ94 としては、はい、唯一の牛久の同期ですから、はい、ぜひご来店お待ちいたします。楽しみだ、はい、会ったことあるのかな西家さん。1回そこのスタジオの前にですね、1回目か2回目の放送の時来てくれました。はい、今日も帰っちゃったかもしれないですけど、はい、楽しみにぜひお待ちいたしております。よろしくお願いします。いや盛りだくさん、はい、さんですね、今日16日棚卸しでね、そう、お休みですよね、はい、17日ですね、はい、チャメティビも放送の日は、はい、その日は別のところで、はい、やるんですけどね、いえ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 、楽しみにしております。じゃあ結構いろいろと変わるんですか。はい、そうですね、まあ変わります。はい、いろいろちょっと今からこの1週間でいろいろ売り場を動かしていくんですけれども、まあ、大きなこととしましたらこれぐらいになりますけども、はい、はい、楽しみでございます、はい、皆様大注目でございます、はい、よろしくお願いします。はい、そしたらですね、はい、イベント情報というか、はい、お知らせの後に、はい、お楽しみコーナー、はいはい、なんと、はい、おにちゃんが常磐線あれこれ、はい、イエーイ、ありがとうございます。はい、まあでもお兄ちゃんといったら常磐線ユーザーだし、常磐線大好きで、なんか肩書きなんかありましたよね。常磐線の肩書きはなかったでしょ。前回は常磐線に住んでる沿線の泉谷社員で作る飲み会の会がありましたね。はいはい、JICでしょ。JICそうそうそう、常磐線本当に大好きでございます。でも毎日利用されているんですよね。はいはい、あれこれっていうのは一体どういうことなんですか。あのですね、はい、まあ、今回今牛久に転勤してきまして、うん、まあ、乗る区間が我孫子牛久間になりましたけれども、うんうんうん、特にやっぱり板橋、まあ、1回目の放送で申し上げたので板橋がすごい遠くて、やっぱり常磐線すごい乗ってる時間長かったんですけども、はい、ただ乗ってるだけではもったいないんじゃないかと思いまして、うん、いろいろ考えでいろいろやってみました。はい、じゃあお兄ちゃんは電車に乗ってやることって何ですか。はいはい、僕は結構ネットで本を読んだりしないんですよ。ひたすら景色、うん、
夜の電車でも夜景色見たりするの結構好きなんですよ。だから東海景色見ても何もないですよね。やはりね、東海道新幹線とか大阪まで2時間40分出張よくありますけれども、やっぱりね、いろいろ景色が変わって面白いですよ。はい、ずっと見てるんですか？ずっと見てます。で、あの前回小山にちょっと応援に行ったんですけど、小山に行く宇都宮線って結構景色が平坦なんですね。常磐線はやっぱり川がいっぱいあったりとか、筑波山が見えてきたりとか、もうすごい常磐線なんか景色が変わるので、もうずっと外見てますね。はい、じゃあ どこ感がいいぞみたいな、はい、あまた難しいそうですねどこの景色が好きみたいな。そうですね、やはり砦を過ぎますとちょっとキリンビールとかあって、はい、あの山の方に行きますけど、うん、いきなりパーティー開けて宇治城まであの平坦な田んぼ出てきますよね、はいはい、あそこ見て遠くに筑波山がはっきり見えてきて、はい、やっぱり砦富士城か、はい、ここやっぱりいいですね、はい、私ね、はい、あの天皇台から砦の利根川を通過するのが好きなんですよ、はいはいはい、あなるほどなるほど、あそこで茨城県帰ってきたなってまず思うんですね、はい、で、はい、そこでちょっとほっとして、はい、で牛久駅に着くと、はい、ただいまっていう感じになる。あなるほど、よくよくわかります、よくわかります、ね、はい、ほっとするんですよね、はいはい、そうなんですよ。なんでなんか大丈夫ですか、ね、コメントいただいてます、はい、コメント、はいはい、はい、たかちゃんが、うん、今日は火星人だ、珍しいお饅頭かっていうとね、うんうん、明日は寒いのか、うんうんうん、でお天気もね、うん、で、かよさんから、うん、つり橋龍神大教会、火星人ちゃんがどこか行くっていうね、うんうん、言ってたことで、で、あとさっきのニワッチのコーナーの第一牛人発見とか、あ、牛人いいかもね、はい、それにしよう、はい、うん、で、かよ同じかよさんで、ニワッチさん台風接近してるようなのでお気をつけくださいませ、はい、ニワッチ台風起こしますね、はいはい、で、歌舞伎堂さん、うん、あ、くるくるくる幸せくるくるの人だって、ありがとうございます、おじいちゃんでございます、はい、そういえば、はい、この間すごい若くて美人のゲストさんが来てた時があって、はいはいはい、その子も、まあ、高校生の時は牛久を利用してたって言ってて、はい、そしたら、はい、その子たちは、はい、私よりも多分5個とか下の子なんですけど、はいはい、その高校の子はみんな泉谷の歌が歌えるっていう、 ありがとうございます。じゃあそれぐらい、はい、あの IZ の影響力大ですよ、うん、そう、思い出の曲来てます、はい、あの歌は結構耳につくと思うんですよね、はい、ちょっとこれは2005年ぐらいから今に変わったんですけど、その昔の歌っていうのもあったんですけれども、うん、あのすごいそれはやっぱり、え、何ですか、牛久で流れてた方がさあ歩き出そうっていうなんか歌があったんですけどね、あ、今も流れてますけれども、あれがもっと流れてたんですね、はいはい、はい、そうですそうですまよりもみんなの幸せにきっとてんてんてやでしょ、そうですそうですそうです、はい、終わらないでっていうのが、はい、流れてまして、泉谷、はいはい、の歌いいですよねそうっていう感じで、はいはいはい、ありがとうございます、まあ、話揃ってしまったんですよねまあでも、はい、そんな、はい、常磐線で、はいはい、これね、朝の上り電車の話なんですけど、はいはいはい、まず牛久座れません、うん、座れませんよね、はい、今どこでしょう、日立の宿あたりですか、日立の、日立のはね、ギリ座れる、はい、あで、でもたまに座れない時あるんですけど、だからこう日立の牛久で乗るときに、はい、毎日乗る人は誰がどこが行くのか、はい、だから私は讃岐で降りる人を見つけてて、はいはい、必ずそれ大事ですよね、はいはい、行くって、はいはい、方法の他にね、はいはい、まあ、砦で乗り換えてる方結構いらっしゃると思うんですよ、 その人たちね、はい、なんで砦で乗り換えるんだろうと思う、まあ、やっぱり座れるからですよね、でもその座りに行く作業が大変じゃないですか、はい、みんなザザザって行くけど、はいはい、あれで、はい、そうやって、はい、座れなかったショックこの上ないですよね、鳥でも結構筑波エクスプレスができて結構空いたらしいんですね、うん、だいぶ乗降客が、え、鳥での人が、あの関東鉄道上総線が、うん、あのね、あ、今までもう満員で超満員で来てたのが、うん、やっぱりあるちょっと減っていましてね、不定期になっちゃうけどね、はい、はい、じゃあ結構じゃあ鳥で、で、あの走る人たちは取れるんですね、はいはいはい、ディステルゲームに勝てるんです、 それでも負けた時は、うん、今度は成田線というのがあるんですね、はい、成田線がございます、うん、でこれは10両しかホームがないんです、成田線の駅っていうのは、うんうん、だから朝10両じゃ、うん、そんな上野に向かってもう死んでしまうから、うん、あの増結をするんです、アビコで5両からの電車が来て、うん、まあ、後ろだったか前だかちょっと忘れましたけど、うん、5両増結するんです、当然誰も乗ってないから、うん、そこにバーって走っていけば座れるんですよね、はいはい、そういう電車が朝何本かあります、じゃあ先頭か後ろかどっちかに、確か後ろに5両くっつけるんですよ、
よ、うん、成田線から来た電車っていうの、それで上野にも上野と上野か品川に向かうという形になってますよね、うん、なるほどね、はいはいはい、そうなんです。えでもそうすると砦、はいはい、とか我孫子まではやっぱ救急になっちゃう、ね、まあ、それはないんですよね、はいはい、いやだからね、はい、こういろいろ考えたりとか、はいはい、私は牛久駅の、はいはい、利用よりも日立の牛久駅から乗った方がっていうことをね編み出したんですけど、でも牛久の人たちはそうやって乗り切るしかないですよね。でうちらちょっと通勤が逆なんで、うん、あのねちょっとそういうのはよくわかんないんですけども、うんうん、帰宅これから今帰りの時はお任せくださいということでちょっとこれご覧、うん、帰りこれ帰り帰り皆さん帰り帰りはですね、はい、まあ東京上の日暮里で乗って来られると思います、うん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 、その時絶対先頭に乗ってほしいんですね。先頭でね牛久寄りです、うん、牛久側の先頭車両、うんうんうん、で隣に三河島という駅があるんですけど、ありますあります、三河島の駅っていうのが、うん、その牛久寄りしか出口がないんですそこで特に日本語を喋ってない乗客の方の前に行くと大体三河島で降りるんですよ。そうすると今やと思って座れてえそれは、はいはい、終電とかも関係なく関係なく関係なくどの時間帯でもです、はいはい、そうなんだ。そうなんですよ。大体普通駅っていうのは真ん中のところにね降り口がホームの真ん中にあるんですけど、三河島だけは牛久寄りよりは先頭寄りにありまして、うん、そこで降りると絶対先頭に乗るんですよ、うん、でしかもあなたっていうのは、まあまあまあ、あちら系の方とか結構いらっしゃるので、うんうん、あ降りるんじゃないか、やっぱり降りたということで大体僕は8割方、うん、板橋から行ってる時座りました、はいはい、まあ、これはどっちかというと青い電車よりね砦までの電車が多かったんですけど、それでもね帰り座れると本当仕事で疲れてて楽ですから、うんうんうん、はい、でもね青電白電でやっぱ全然違うんですよね。そうなんですよね、はい、白電、はい、あの青電っていうのは砦で、はい、まあ、で白電っていうのは砦より先のことを言うんですけども、なかなかね座れないんですよね。そうだから、はい、やっぱりみんな上野まで行って、ね、上野から座る、はいはい、でも今やっぱり東京まで伸びたことによって座れないのがだから どれだったら座るのか、はいはいはい、考えなきゃいけないって、上の始発じゃないからだと思うから、はいはい、そうですよね、そこもね、そう、私も1時間待ったもん東京ラインなんですけど、あそうですよ、ね、絶対座って帰ると思って、はいはい、そうかと思えば、うん、どんか東海道線で起きたことで人身事故でこっちがもう遅れてたり、うん、なんかいきなり上の品川か運転見合わせとかでね、うん、しょっちゅうなったりしますから、うん、あの辺りがまだね、はい、ちょっとね、はい、もうちょっとそうで、しかも、うん、今までの、はい、その常磐線の南磐線っていうのを、はいはいはい、だからこう90、11、12、青いところが常磐線だと思ってる私たちにとってはなんか突然、え、7番線とかなのみたいな、宇都宮線じゃねえみたいな、高崎線じゃねえみたいな、オレンジのところじゃんみたいなのがあるとすごく私困りました、はいはい、そうそうですよね、はい、常磐線じゃないっていう感覚、常磐線じゃないと思うんですね、はいはいはい、やっぱり90、11、12とかそうですよね、はい、行き止まりのね、はい、そう走るだけも間に合わない、まあね、はい、そこだけ目がければね、はい、死んだもんね、はい、間違うんですよね、はい、だからホームの番号必ず見ないと間違えるかなという感じでございますけれども、はいはい、まあでもね、はい、あるあるはね、みんなあると思いますけども、三河島の話はね、三河島の話は絶対これは知ってそうはないと思いますので、ね、はいはい、そう、上野で労力を先頭車両まで歩くぜひこれは実施してほしいこれ労力ね、僕もね、歩くの早いんですけど、もっと早く歩く先頭に向かっている方いっぱいいるんですよ、ボリューム絶対10本も20本も見逃せないなっていう方結構いらっしゃいますので、はいはい、頑張りなってやりましたけど、はいはい、というあるある話でございました、はいはいはい、で残り2時間が間近になってきてしまったんですけど、はいはい、クセの里セールの紹介もありますし、チャミ TV 見た特典もあります、はいはいはい、出していきます、はい、前回も非常に残念でした、カッパ祭りとね、稀勢の里の優勝が、ね、残念でした、はいはい、で、あれから2ヶ月経ちまして、はい、また今週日曜日からですね、稀勢の里の大相撲始まりますけども、まあ、もちろん泉谷はもう稀勢の里に進駐しますので、はい、また応援セールを開催いたしますで、いろいろ今まで内容は喋ってまいりましたけれども、まあ、応援メッセージ今週の木曜日からこちらのインナーモールの方で、お受けさせていただきますので、はい、お待ちいたしております。あとすいません、ちょっとね、うん、前言った時僕もね、まだ緊張してた頃だったので、ちょっともう一回だけちょっと改めて言わせてほしいんですけれども、はい、稀勢の里が勝ちます と、当日、当日が医療費や医療費以外の食料料理場と従業管理料は 5% 割引、うん、で、翌日に、まあ、いつもこちらチャンピオンテレビで、ね、紹介していただいてますけれども、うん、目玉商品を12時まで販売ということをさせていただいておりますので、ぜひお待ちいたしております。あと6時以降は、大相撲期間中は、まあ駐車場6時から無料でございますので、はい、ぜひね、来ていただいて、チャンネルテレビを見ていただきまして、ぜひお待ちいたしておりますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、はい、あっという間でしたね。はい、じゃあ走ってください。で、はい、大会長らくお待たせいたしました。やった、やった。チャンネルテレビ見た特典、はい、なんかちょっとアイデアを欲しいなとちょっと思うんですけれども、はい、何で
ましょうか、今日。やっぱりね、ちょっともう秋雨前線が停滞して、蒸し暑かったり寒かったり気温が変動するこの折、やっぱり最適なタオルハンカチでございます。おじちゃんと言ったらタオルハンカチ。もう女性も男性もそれぞれ30名様、はい、合わせて先着60名様、ご用意いたしますので、ですね、ちょっと今服飾あの靴売り場がちょっとレジが結構整理で混んでますので、ね、今度はまたまた変わってすいません、2階婦人服売り場、婦人服売り場の奥にレジがございますので、そちらに昨日のチャミオテレビを見たと明日言っていただきましたら、先着60名様、はい、新春婦人も合わせて、よろしくお願いいたします。皆さんぜひよろしくお願いいたします。あっという間だったね、時間ぴっちり押さえて、さすが鬼ちゃんでございます。さっきちょっとチャミ TV のスタジオの前にふらふらっといらっしゃったのは違いますよね、マグロの解体ショーをされる帽子かぶってね、1階の方みたいな白い白い服着てるんだ。多分あの人はとかの上司だと思います。ちょっと見てなかった、聞いてほしい。ぜひぜひ、靴も安いですよ今。私もミオもミヤッチも買いました。ありがとうございます。私ハートフルクーポン券で買いました。はい、まあ、泉谷でも4回によってサービスコンドに行っておりますので、ぜひ、はい、ご利用いただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ということで、あっという間でございましたけれども、最後チャンミュー TV のスポンサーさんをご紹介して、コメント確認して、店じまいにしたいと思います。はい。参りましょう。いつもありがとうございます。佐藤新聞舗様、高萩カントリークラブ様、筑波中央法律事務所様、株式会社染谷生活支援部様、旬の台所レンコン屋様、旬の台所シャンシャンタツ様、うまみどころ新月様、株式会社山陽ホーム様、南部コーヒー様の提供でお届けいたしました。あっという間でございましたけれども、はい、コメントいただいてますか。はい、コメントいただいています。たかちゃん、かよさんから、線路沿いが我が家なんですかっていう、お兄ちゃんへの、ね、全く遠いです。全く遠いです。はい、はい、で、ね、電車から見えると帰ってきたってほっとします。はい、たかちゃんから、常磐線の茨城県の県木や福島に入ると海やトンネルがあるよ。そうですね、はいはい、そうですね、はい、かよさんから、上野から座りたかったらグリーン車両に乗る。お金を払うのかかるよな。お金持ってる人はやっちゃいますね。またこれが3キロしかで料金変わっちゃうんですよね。50キロのルールがありますからね。特急もそうですけど、なんで、あれ50キロルールですから、そうなんです、はい、そんな変わんないのに。だから3キロ降りて、そう、でも上野福島まで歩いてってやりましたね。はいはい、わかります、わかります。で、タカちゃんから、今の話のように三戸島って牛久寄りにしか階段がなかったなって。はい、そうです、はい、もう皆さん詳しいですね、三戸島。やっぱり通勤されてから多いですからね、牛久島ですね、はい、すごい、はい、以上でございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そしてお兄ちゃんも、はい、本日もありがとうございます。皆さんぜひ明日のね、2階の婦人服売り場のレジに行って、はい、ウキウキハッピーなプレゼントをゲットしてください。よろしくお願いします。明日も出勤ですから、ぜひ見てください。あ、おにちゃいます。よろしくお願いします。はい、ということで皆さん今日も見てくださって、コメントくださって、スタジオに遊びに来てくださってありがとうしきでございました。また明日もウキウキハッピーにお届けしますので、明日もぜひぜひチェックしてください。それでは